大変でしょ、米ツーリング。でも楽しい。モーベルの力を見せてくれ。反対側の映像になるっていう、しばらくお待ちくださいみたいな。おお、久々に泊まるな。岩洞湖で写真撮ったぶりに泊まる。よいしょ。岩洞湖終わったんで湯田ダムですね。ただいまの時刻14時5分、湯田ダム到着予定時刻15時24分。1時間20分ぐらいかかりますね。 84.9 キロ。行くぞダム。コンビニ気軽に休憩できない。この装備だとコンビニ入るの難しい。この装備のまま入っていくのは、マナー違反だと思うし、脱ぐっつってもね、大変だからね。脱ぐのも大変だし、着るのも大変だし、雨の日のツーリングは大変大変だけど楽しい。短い時間だったら楽しい。早朝から夜間までずっと雨が降ってるっていうと、かなりメンタル面でやられる。休憩するときに腕が下げられないっていうね。こういうふうに雨具をグローブの上にしてるんで、走行中はこれでいいんですよ。けど信号で止まったり、休憩はぁーっつってバイク降りたときに、なんとなく腕下げちゃうじゃないですか。そうすると雨具についた雨粒がグローブの中入ってっちゃうっていう。で、一回グローブの中に雨が入るともうそこから乾くっていうことがないので、雨水が中に入ったらもうその時からその日の終わりまでずっと水を触り続けなきゃいけないっていうので、信号で止まったり休憩するとき気をつけましょう。私もうっかり忘れてて、はぁーっつって腕下げちゃうんですけどね。今回はそれをとても気をつけています。止まった時に気を抜かない。気を抜くならグローブを取ってから。おそらく私の動画を見てる方はバイク乗ってる方だけじゃないんですよね。いろんな方が見てくださってて、でバイクの免許をまだ持ってないとか、あと車の免許しか持ってなくて車でしか出かけないっていう方いらっしゃると思うんですが、バイクの雨ツーリングっていうのは大変なんですよ。大変だけどデメリットばかりじゃない。車が少ないとか、観光地に人が少ないとか、旅のスパイスになるから思い出に残りやすいとか、いろんなメリットがあるんです。でも基本的に辛いです。腕下げちゃいけないなんて想像の外側でしょ。やってみないとなかなかね、その点に気づけないんですよね。こういう時こういう時にふーって腕下げたくなるんですけど、こうやって腕は上げたまま胸の前でこうやってこうやったりこうやったりして祈ってるみたいなね、そういう格好にならないとグローブの中に雨が入ってきちゃう。このグローブと逆にする、雨具の中にグローブを入れるっていう手もあるんですけど、止まった時とかに腕を下げてもグローブの中には雨は入らない。けど走ってる時に上着の雨具の中に雨水が入ってきちゃう。手首のところをギュッて絞ったりしてもいいと思うんですが、その絞るっていう作業が増えちゃって、雨具を着たり脱いだりするときにもうその1工程が大変、めんどくさい。大変でしょ雨ツーリング。でも楽しい。あ、これ右だわ。
れ右。ほう。北山トンネル南口。これも盛岡市街地じゃない？こういう時も全部こうやってるんですよ。ずっと祈ってる。タイヤ滑らないでくれ。雨足強まらないでくれ。信号で止まるたびに祈ってる。よし。雨足ちょっと収まってるな。危ねえ。腕下げそうになった。あとこうタンクの上に置くとかね。こういうバイクだったら。そうすると腕を下げなくて済む。ふい。これを左。840m 先左。お、松沢オートザム、盛岡中央、盛岡市街地ですね。NHK 前で左。これを左。はい、左。NHK どれ？この右手のやつかな？ NHK。あ、そうだわ。うん。この後高速走るから腕ちょっと絞ろうかな。多分バタつく。じゃあスタート。もうあと4キロで高速ですね。高速乗っても乗らなくてもあまり時間は変わらないんですが、このモンベルの雨具を着て雨の日高速走ったことないんで、で明後日あたり長い時間もしかしたら雨の中乗るかもしれないから、テストしましょう。ただいま盛岡市街地を走っております。やってまいりました盛岡。雨です。ガソリンがちょっと安め。さらに大きい通りに出た。ナビには秋田街道って書いてあるけど、1キロ先盛岡インターチェンジ。じゃあこれ左、盛岡インターチェンジ。 ETC カードは入ってると。料金所過ぎたら右方向。はい、ETC。はい、はい、右。仙台方面。さあ、この雨具、高速道路だとどうかな？はい。モンベルの力を見せてくれ。ああ、なんともない。快適。まあ今夏ジャケット着て、その上にオールシーズンジャケット着て、その上に雨具着てるんで、かなり着膨れしてます。なのでバタついて不安っていうことはないです。パンツの方は今オールシーズンパンツ履いて、その上から雨具履いてます。太ももの後ろあたりが若干バタバタってなってるような感じはあるけど、全然不快じゃない。モンベルの雨具いいじゃん。この雨具耐水圧性能も高いんで、おそらくずっと高速乗ってても雨が染みてくるってことはないと思われるけど、下の膝の部分っていうのは生地が伸ばされてるんで、もしかしたらここは染みてくるかもしれませんね。
なんだ、なんだなんだ、マイクで何か言われたような気がしたけど分かんなかった。あとは糖質性能も高いので、夏市街地これを着ても他の雨具よりは蒸れづらいのかなって、まあそれは夏になってみないとわからないですが、今こうやって5月の初め頃使ってる分には快適です。こうやって雨の東北道を走ってると6年前の東北ツーリングを思い出すな。宿へ行っても積み下ろしの時雨、次の日朝になっても雨、積み込みの時も雨、ツーリング中も雨で、あまりにも雨が強かったっていうのと、カメラの防水処理しないまま走ったりしてたんで、カメラがすぐ壊れたり、防水のカメラだけどマイクと電源つないでるんで蓋開けてるから防水じゃなくなってるんですよね。防水処理って言ってもビニールテープぐるぐる巻きにしてるだけですけど、あれから6年、雨具もいいもの買って経験値貯めて比較的快適な高速走行を行っております。バイク、いい、花巻ジャンクション直進東北道北上市入りました。はい、北上ジャンクションを秋田道方面、これって数日前向こう側から来なかった下り線側から多分このジャンクションで秋田道入った、秋田道秋田117キロ、動物注意クマ。はい、じゃあ北上西降りましょう。おお、こういう方式か。こっちが優先。はい。はい。じゃあ ETC ピッ1440円。雨具の高速道路テスト完了しました。これ左。うわっとっと。停止線が見えない。これかな。はい。ダムまであと 11.6 キロ、結構遠かったな。ただいまの時刻15時13分ダム到着予定時刻15時27分これを左、ふぅ、あとでこれを左から右に行くみたい。うわ、ちょっと風がこんなですが、こんなやつが横に揺れるぐらい風が吹いてます。ふい、左、おお、もう少しで山にめり込んでいきます。国道107号、だいぶ長い距離高速道路を走ったので、おそらくこの前側についた虫とか汚れはある程度きれいになったでしょう。おお、川、
ヘルメットについてる額の穴、一応蓋はついて雨は防げるようにはなってるんだけど、右と左のところはこれは雨が防げそうだなっていう穴の塞ぎ方をしてるけど、真ん中のところくぼみの中にシャッターがついてるだけだから、直接雨粒が入ってくることはないにしても、どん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 染み込んで隙間から入っていきそうな構造なんだよな。そうするとヘルメットの中に入って、ヘルメットの内装が濡れて頭が濡れるってなりそうだけど、今のところそんな感じはしてないけどな。どうなってんだろう、どうやってんだろう。後ろは私は常に開けてます。顎のところ、額の3箇所で、後頭部、後頭部は常に開けてる。うわいいとこ来た、来てよかった。明日の計画に入っている場所で、でここだけルートから少し外れてる場所にあるんですね。どうしよっかなって悩んでたんですけど、今日来てよかった。ふい、お、もうちょい、あと2キロ。おお、風強え。ふい、トンネルの中を風が通り抜けてる、向かい風。西和賀タウン入りました。ただいまの気温14度。うわコンクリートだ、怖。よいしょ、お、ちょっと滑る。うわすんげえところ来た。お、もうちょいです。ユダダム左、ふう、おー、あった、でけー。あ、放水してないね。まあまあ来れたから OK。 ほい、ふう、でけー。ダムの向こう側行けたりしないかな。あ、一般車両通行禁止。よいしょ。かといって向こうまで歩いていく気力はないです。おお、下から出してる、ほら、ユダダム、でけー、すんげー山奥だな。ここはですね、アニメのボッチザロックっていう作品があるんですけども、その作品の主人公の後藤ひとりっていう子がいるんですけど、あだ名がぼっちちゃんって言って、その子が、ライブのオーディション終わった後に緊張感が解放されて、この反対側の映像になるっていう、しばらくお待ちくださいみたいなそういう映像で使われた場所です、ユダダム。猛烈な水量だな。こっちは、うわ木がいっぱい。今こうやって手袋を取って写真撮りましたが、これはもういいんです、手濡れていい、
もうホテル入る。ものすごい水量だね。吸い込まれそう。よし、じゃあホテル行きましょう。出口。こっちから行かなきゃいけないってこと？これ図が難しくない？出口左？こっちから行かなきゃダメってこと？そっちじゃなくてここから出ろってこと？お、けい、じゃあホテル行きましょう。